新時代人気を特訓お嬢の寄り道ラジオ、ロード59、篠の恵み、ゆつま火役の川内美里です。イエーイ。ロード59、白狼組、氷室鈴香役の南明香菜です。イエーイ。始まりました、ロード59新時代人気トーク、お嬢の寄り道ラジオ。この番組は武士ロードが送る新時代人気エンターテインメント、ロード59新時代人気トークの魅力をお嬢2人の可愛いトークとともにお届けするラジオです。我々2人のお嬢がパーソナリティを務め、ロード59の最新情報や魅力を伝えていきたいと思います。ロード59新時代人気トークとは、新時代の人気者がテーマのバンドリ、少女歌劇、レビュースターライト、D4DJ に続く武士ロードの新たなメディアミックスプロジェクトです。欲望が渦巻く街で、それぞれの組織の思惑が交錯し、ぶつかり合う、互いの信念と生き様をかけた戦いに注目ですよ。はい、ということで、第19回となります。19回。あのね、うん、何？昨日かな？昨日この収録の日の前の日の夜にすごいなんか不思議な夢見て、うん、なんかスピリチュアルですか？いや、わかんない。私結構変な夢いっぱい見るんだけど、うん、なんかね、小学幼稚園から中学校2年生ぐらいまでずっと住んでたお家に、うん、今はもうそこに誰も家族も住んでないんだけど、うんうん、になんか久々に帰ったっていう夢を見て、そこでなんか昔の使ってたおもちゃと か、うん、なんかそういうものを片付けたりとかしてて、でね、キッチンになんかお庭に続く扉があるの、うんうんうん、でキッチンの片付けをしてる時にそこの扉からなんか何かの存在を感じて、うん、はって見たら、その扉ってね、その扉のこう上の方だけに窓ガラスがついてて、うんうんうん、か人間の顔がちょうど見えるぐらいの窓ガラス、うんうんうん、でそこ高いのに結構ガラスね、なのにそこからなんか猫の顔が見えるの。猫？そうで、ってことはすごいでかい猫ってことじゃないか。確かに。でしょ。で、うわ猫だってなって、でにゃーって言ってこっち見てんの。へー。で近づいてみたら、その猫左目だけが3つあるの。右目は普通にあるんだけど、うん、左目はなんか縦に3つ並んでんの。かっけえ。この子目が3つあるとか言って、うん、言ってんだけど、普通に考えたら怖いじゃない。まあ確かに。なんかすごい慌ててさ、その起きてから、うん、まあ、3つ目がある猫で、全部で4つ目があるってことじゃん。そっか、うん、そう、右目は1個で左目が4つ、うん、あ3つかある。あ、すごい。なんか絶対なんか意味あると思って調べたの、うん、調べたんだ。そう、調べてみたの。なんか猫4つ目、4つ目そう。そしたらなんかその猫が出てきて、うん、目が増えてるっていうのは、うん、なんか自分の感覚とかなんか感性とかが研ぎ澄まされている状態を表しています。へ、いいじゃん、いいじゃん。そう、なんかわかんないけど今すごい私感性研ぎ澄まされてる。おー、やばい。研ぎ澄まされた人間が研ぎ澄まされてるんだと思って。すげー、すごいよね。なんか夢ってやっぱさ意味あるんだろうね、うん、なんかね、多分その時の精神状態とかも表されてくるんだと思う、うん。結構夢見る？夢見る。見るんだ。私定期的にあの期末テストとかの時期はやっぱ未だに見るわ。え、でも期末テストないじゃん。そう、ないの。時期なんか時期じゃない。あなたもまだやらないじゃん。もうやらなくていいんですけど、未だに追われてる期末テストに。そんなトラウマだって。やばい、勉強してない、やばいってなる夢見る。期末テストの時期ね。そう。勉強しよっか、じゃあね。勉強する。今回もインテリラジオになるかもしんないし、うん、頑張ろうね。頑張る。というわけで、今日もお嬢と一緒に寄り道トークを楽しんでください。ロード59新時代人気トーク、お嬢の寄り道ラジオスタート。ロード59新時代人気トーク、お嬢の寄り道ラジオ。お送りしています、ロード59新時代人気トーク、お嬢の寄り道ラジオ。お相手は篠の恵み、ゆつま火役の川内美里と、白狼組、氷室鈴香役の南若菜がお届けしております。はい、まずはふつおたを読んでいきたいと思います。はるな姉子からです。ありがとうございます。ありがとうございます。美里ちゃん、若菜ちゃん、こんにちは。
こんにちは。先日は父の日のプレゼントについてたくさんアドバイスをくださってありがとうございました。あれだね、パパにどんなプレゼントあげるか迷ったこと ね無事に渡すことができました。おめでとう。お二人のアドバイスを聞いてこれからの季節に使えそうなものにしようと思い、保温も保冷もできるステンレスタンブラーをプレゼントしました。すげえ、いいね、これから暑くなるので冷たい飲み物を飲むときに使えるし、コンビニで買ったコーヒーをカップごと入れて持ち運ぶこともできるみたいで便利だなと思って決めました。めっちゃいい。いいね、欲しい。渡した時はえっと言われて、私がプレゼントを用意したことに驚いた様子でしたが、母が父の日だからだってと言うと照れながらもありがとうと言ってくれたのでよかったです。それから家で使ってくれているので渡せてよかったと改めて思いました。素敵だね。素敵。ほっこりするね。かわいいね。これ写真付きでメール送ってくれたんだけど、かわいい。お父さんにあげたとは思えないぐらい可愛いデザインの無地とかじゃなくて、そうちゃんとこれあれだよね、あの私が小学生の頃にめちゃめちゃハマってたシナモロール。シナモロール目覚まし時計使ってた。ちょっとこのさ、コーヒーカップごと入れて持ち運べる、あの ねあれめ便利だね。だって水滴とか多分ステンレス製ってことはつかないってことじゃん。いや稽古場じゃめっちゃ便利じゃん。便利だね。欲しい。違うやつ欲しい。このちょっとお母さんが父の日だからだってって言って ねこのなんかこの一連が可愛いよね、ラブラブじゃん。お父さん絶対嬉しいよ。ねえ、この春菜ちゃんは22歳なんだけど、お二人は22歳の頃お父さんと普通に喋れましたかっていうね質問ここに書いてある。喋れた？喋れた。私も喋れた。もうダディ手つなごうみたいなの言ってた。嘘、それはすごいわ。手つないでくれた？追いかけ回してた私が。お父さんが手臭いやつだ。お父さんにさ反抗期みたいなのあった？ないかも。ない？あ、やっぱりなさそう。反抗期自体多分そんなに。お母さんとかにも？喧嘩とかはやっぱりあったけど。それはね家族だもんね。でも別になさそうだ。触んなよみたいなのがなかった。なさそう。みさとちゃんは？私もないのよね。なんかよくさ絵に描いたような反抗期だとお父さんと同じ洗濯で洗わないでみたいな、お父さんと同じあれで洗わないでみたいなって言うじゃん。そういうのも特にないし、なんか確かになんかお父さんとの空気感なんか微妙になんかどうしたらいいんだろうって思う時期もあったかもしんないけど、でもなんか別に反抗するわけでも、お母さんにもそうだけど、反抗するわけでもなく、なんか普通に家族とも会話して育ったなって感じ。まあ、手つなごうとかはさすがにしないけど。うちねちょっとおかしい。おかしい。おかしいとか言って。それはないけど、なんか普通だったかも。ね。なんか家族好きだよね。家族ね、家族いいよね、家族っていいな、家族大事にしてこうね、ちょっと春菜姉子は来年もね、そうだね、なんかちょっと続けてねいけるといいよね、これをね楽しみだな、大きな報告ありがとう。ありがとう、はい、では続いてのお便りです。はい、鈴鹿王城のバットで眠らされたい兄貴からです。ありがとうございます。眠らしてやろうか。喜んでるよ兄貴、喜んでる。こんにちは。こんにちは。こんにちは。私は毎週水曜の夜は寄り道ラジオを聞いてから寝るのを習慣にしているのですが、お二人は寝る前のまたは起きてからする習慣は何かありますか？もしあれば教えていただけると嬉しいです。P.S. お二人のいい声を聞いてから寝ると翌日の寝起きがとてもいいです。本当に？ちょっとなんか出しとこう。なんかアルファファ的なやつ。眠れる、なんかやつ音波みたいな。出してどうある？ナイトルーティーン、まずある？ナイトルーティーン、ありそう。ナイトルーティーン、いやお風呂に上がってから絶対にパックをつけて、そうこれは習慣かも。パックつけて、なんかあのマイナ何イオン導入、イオン導出とかなんかラジオ波とかが出るなんか美顔器みたいなやつをパックの上から当てて、なんかちょっと長い間お風呂上がりにそのなんかスキンケアをするのは
習慣だけど。毎日してんの？毎日やってる。うん、すげえ。そうね、なんか割と調子よくなるよ、そうすると。でもそれぐらいかも。あとは別にそのままもう寝るから。確かにな。ある？なんかナイトルーティーンとか。プロテイン飲んでから寝る。夜ってプロテイン飲むといいの？寝る前に。なんかお腹いっぱいになるから。食いしん坊か。お腹いっぱいじゃないと寝れないの？寝れないの。お腹いっぱいだと逆に私寝れないけどな。嘘。なんかお腹空いてるとさ気になんない？ならないよ。そう。なんかお腹空いたなーってなって、うん、ダメなんだ、うん、なんか食べようかな、どうしようかなってなって。そっか、そう、食べちゃうぐらいならプロテイン飲んどく方がいいんだ。そう、先にお腹を膨らませておこうっていう。そっか、それプロテインじゃなきゃダメなの？わかんない。何飲めばいいかわかんなくて。そっか、そう。でも確かにまあお腹いっぱいで、ね、よく眠れるならいいからね。そう、うん、逆にモーニングルーティーンは？モーニングルーティーン、うん、朝起きてこれやります。もう基本私あのさ、うん、低血圧だから起きれないから。ああ、そうなんだ。そうそう、うん、だからもう歯磨くまで絶対起きれないの。歯磨くまで絶対起きない。歯ブラシを加えるまで。あ、もうずっとなんか寝てんだ。ぼーっとしながら、動いてって感じ。じゃあ歯磨きで目が覚めるんだ。そう、歯磨いてる途中ぐらいから、うん、起きてくる。おーっつって起きてくる。でそっからいろいろ朝ごはん食べたりとか。うん、そうだね。ご飯は絶対食べるかも。うん、偉いね。うん、何食べるの？パン？今日はね、うん、オムレツ作った。朝からすごい、ね。食べる。そう、しかもね、卵2個で最初作ろうと思ったんだけど、うんうんうん、なんかタイミング悪く私混ぜちゃって、なんかすごい卵がキュッてなっちゃったの。お、あ、なるほどね。そう、だから卵3個にしたらすごいお腹いっぱいで今苦しい。卵3個は結構お腹にくるよね。うん、ちょっと朝からヘビーだった。オムレツとご飯とかなの？だけなの？うん、今日はオムレツとサラダだけ。あ、でも健康的だね。そう。うん、いいね。え、みさとちゃんは？朝は、うん、起きたらまずカーテンを開けて。あ、言ってたね。そう、犬にご飯をあげる。まず何よりも先に犬にご飯あげて、うん、犬のトイレとか掃除したりとかして、うんうん、で、お洗濯回して、うわ、観葉植物にシュッシュして、うわ、そこまでお洗濯終わったら干す。母じゃん。ちょっとお掃除、お風呂のお掃除して。そこで一連、そこまでが絶対に一連みたいな。すごい。そう。え、何時間前に起きてんの？出かける？うん。はあ。2時間前には絶対起きてるかも。2時間でそんなできる？うん、できるできる。2時間あれば余裕だよ。私も2時間前に起きてんだけど何もできない。ぼーっとしてる時間長いんじゃない？ぼーっとしてるのかな。うん。うん、そっか、そんは、え、すごい早く動いてる？普通に動いてるつもりだけど、そんななんか2倍速みたいなチャキチャキしてるつもりはないけど、うん、まあでもまあ一連の流れはちゃんと終わらせるようにも したいタイプ。すごい、そう、すごい人間として尊敬する。なんかやりたくなっちゃうんだよね、なんか、そう、一回決めちゃうと。うわ、そういうタイプです。素晴らしい方がいました。はい、というわけで、はい、番組ではメッセージや質問など普通歌を募集しています、うん、投稿フォームは公式ホームページをチェックしてくださいね。皆さん、たくさんのご投稿ありがとうございました。ロード59、新時代人気を解く、お嬢の寄り道ラジオ。さあ、ここからは先週16日に初中お見舞い生放送が配信されましたが、皆さん見ていただけましたでしょうか？ね、もう最新情報が盛りだくさんでしたね。うん、天界区民の皆さんはね、もちろんチェックしてると思うんですけども、念のため特に重要な情報をここでおさらいしていきたいと思います。はい、まずは正式タイトルが発表されましたね、ということで、うんうん、正式タイトルは、はい、ロード59新時代人気を解くスペシャルイベント、ロードトゥーパーティー。おー、ロードトゥーパーティー。なんかドレスコードとか決まってそうだよね。なんか私たちが考えてるような名前じゃ全然なかった。
すごいなんか高級感漂う感じ、うん、おしゃんですわ。おしゃんですね。そしてねイベントロゴも発表されましたね、うん、ねロード59らしい大人のパーティーをイメージした、うん、それこそおしゃんな感じです。うぃー手元にねこのねデザインがあるんですけれども、うん、はい、かっこいい、かっこいい、え映画館みたいね。なんて言ったらいいの、なんて言ったらいいんだろうね。ステッカーとかになってたらおしゃれだよね、うん、あー、うん、わかる、貼りたいやつだよね。へー、うん、ロゴかっこいいね。なんかすごいロード59のなんか人気者っぽくない雰囲気、うんね、ね、うん、おしゃれさが、おしゃれさ、ちょっとおしゃれさの方向性がなんかちょっと違うよね、うん、想像してたのと。かっこいいですね。パーティーって感じしますね、うん、いいですね。そしてさらに、はい、ギドラさんによる書き下ろしイベントキービジュアルも公開されました、はい、イベントに出演する19キャストが演じるキャラクターたちがリッチなホテルのパーティー会場に集結しているイメージのイラストになっています。リッチなホテルのパーティー会場ですって。いやもうこれはもうさ、うん、さっきのロゴといいさ、ベネディクト様主催ですよ、うん本当だよね。皆さんいらしてくださいねって言ってるやつだよね。もうドセンターにいますからこのイラストすごいよね。ね、ね、なんかすごいシャンデリアじゃないけどさ、うん、みたいな照明があったりとか、かっこいい、かっこいいね。こちらのイラストを使用したグッズも出るということで、うん、あら、このね後ろの方にいるキャラクターが、うん、今まだちょっとちっちゃく見えてる人とかもいるかもしれないんだけど、うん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 、すごい大きくね描いてるから、あ、じゃあ本当に皆さんのお手元でね見えるようになった時には、そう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 、本当に皆さんの推しもちゃんとしっかり見えるよっていう感じなのかな、うん、そうそう。で後ろの方にいるキャラクターのグッズとかもね、うん、出るかもしれないので、どんなグッズなんだろう ね、 ね、楽しみだね。今後が楽しみですな。いいね。しかもちょっとさ並び順がなんか組ごとっていう風にちゃんとなってるわけじゃなくて、うん、あ、この人の横にこの人いるんだとかも結構あったりとかするじゃない、ね、すごい。カズオミの後ろにさ、そう、シオンくんとね、シズネーが、それちょっといいよ ね、 ね、なんか胸熱、胸熱ショウはずっと鈴鹿ちゃんに話しかけられてるんだろうねこれ永遠に。なんだお兄ちゃん、なんだ椅子に座らせてやずっと言ってるちょっと楽しみですねこれね。いいね、うん、大きくね書かれたやつ見たい ね、 ね、 ね素敵、うん、素敵、うん、そして朗読劇のストーリーが、うん、昼と夜で異なることも発表されました。あらま、いや昼と夜異なる、いや楽しみだね。ねえ、どんな感じ、なんかパーティーっていうさあれだからさパーティーがテーマの朗読劇とかになったりすんのかな。え怖い、え怖いの怖いの絶対なんか起きるって。あそうだね、どんな内容なんだろうね楽しみじゃん、うん、ほんと昼の部と夜の部と両方来てもらったらね、うん、そういう方にも楽しんでもらえる感じになってるんじゃないかなと思います、ね、うんうん、いいな、ね、うん、そして、うん、注目は、はい、アンソニーが、あ、そうだよ、こんな位置に椅子の下からこんにちは。いやもうこの人本当に怖いんだよ。いやなんかこういうことさせられるのこの人しかいないのよ、うん、多分この作品でこういうことが許されるのが唯一この人なのよ。そっか、うん、いやいやパーティーなのにダメでしょお行儀よくしなきゃ椅子の下って。そうだよ、ちょっと気をつけてください。怒られるよベネディクト様にそれちゃんとしなさいって言われちゃうよ。いや本当だよいいね、個性がね出てますね、うん、個性あふれるイラストになっておりますはい、はい、詳しいあらすじなどは、うん、ぜひ公式サイトでチェックしてください。はい、また4月に上演された舞台第2弾夜桜構想のブルーレイ情報も多数発表されました、うん、ね、あの本編の他にも映像特典を収録した特典ディスクが封入されることが発表されまして、うん、気になる映像特典の内容なんですけれども、うん、まず1個目が舞台の公演全景映像ですね。全景映像、そう、まあ、これは多分前回のブルーレイディスクにも入ってたと思うんですけど、うん、ステージ全体をこう映した映像ですね、うん、やっぱこう
ね、人数が多くて目が足りないとかっていうシーンもね、うんうん、オープニングとか全員で戦ってるシーンとか結構あったと思うんですけど、うんうん、そういうのを前景で隅々まで楽しんでもらえます。でね、舞台っていうのはやっぱりセリフを喋ってないキャラクターもね、後ろでなんか細かいリアクションとかの動きをしてたりとかするので、うん、やっぱあここでこの人こんなことしてたんだとかっていうのもちょっと見れたりとかするから、ねうん、堪能できるね、うん、じっくり見てもらうのにいいかなと思います、うん。そして2つ目がバックステージ映像ですね、うん、舞台裏のキャスト陣の様子を楽しめる映像です、ね、カメラ回ってたもんね、バックステージではね、袖とか本番前の様子とかね、どんなだったかも忘れちゃったけどね。ね、うん、覚えてないギャ。袖はもう走り回ってましたよ。いや、そうだよね、みんなが行き来してる感じだから、うん、多分その感じも見れるのかもしれないし、うんうん、袖でみんながどんな風に過ごしてるのかとかも分かるのかもね、うん、ね。そしてスペシャルメイキング映像というのもあります、うん、舞台本編で映像出演でした、うん、氷室翔役の砂川修也さんと日向紫苑役の七海ひろきさんの映像収録の模様を収めたスペシャルメイキング映像です、うん、あら、これいいですね。そんなのがあるんですか、ね、どんな感じなんでしょうか、うん、楽しみにしててください、うん、そして、千秋楽カーテンコール、うん、まあね、千秋楽のカーテンコールはね、いろんなね発表とかもあったりとかして大いに盛り上がりましたので、うん、その映像も特典として収録されています、うんうん、いいですな。いいですね、盛りだくさんですね、うん、本当に盛りだくさんだ、本当よ。そして、うん、さらに封入特典には第1弾と同じくキャストの衣装ビジュアル写真などを収めたブックレットもつきます、うん、豪華ですね。豪華ですね、衣装を改めてちゃんと見られるブックレット、うん、いいです ね写真。そう、うん、そして初回生産分限定封入特典には特製散歩セケース、うん、そして各組ごとの名場面ポストカードセット全4種より1種をランダム封入しています。はい、そしてさらにさらにまだある。はいツイッターで公開していたキャラクターデザインギドラさんによる舞台第2弾の感想イラストを収録したスペシャルギャラリーブックレットも封入決定しました。もうすごい、いっぱい入ってるよどれから見るか迷っちゃうね。ね、開けてからもういろいろよ。おっとおっと、お名場面、おブックレット、おギドラさんのやつ実写付きでどれ見たらいいか分かんなくなっちゃう ね豪華、豪華ですよ。そして今ね、うん、手元にギドラさんのね、ギドラさんのがあるんですけど、イラスト集が、いやいや、これが皆さんの手元にね、紙としてもらえるっていうのは嬉しいよね。またね、いいよね、うん、データじゃなくてね。一条とかのイラストもかっこいいんだよね、うん、あ、改めてこれを見ながら、うん、ブルーレイ見て、あ、ギドラさんの目にはこう映ってたんだとか、このシーンがとかね、本当にね、ブシロードって言ってるシーンとかいいね、キャストみんな笑うシーン、うん、そうそう、笑っちゃうよね、ってなるいいです ね、エモエモなシーンとかも、そうよ、この姉妹がギュッてね、ギュッてしてるシーン、この桜が散る様子まで描かれてる、ね、そうそう、で、ね、家族写真もね、篠の恵みの、ね、ちゃんとセルカ棒っていうか何、自撮り棒、お父さんの、までちゃんとそこまで込みで描いてくれてるからね素敵だわ、素敵よ、ベネディクト様の、ま、いいでしょ葵さんだからまんま葵さんいいです ね楽しめますね、豪華なブックレットとなっております、うん、はい、こちらも、うん、紙媒体として見れるので、皆様もぜひ手に入れてください、うん、はい、というわけで舞台第2弾のブルーレイは9月22日水曜日発売です。ただいまご予約受付中ですので、ぜひお忘れなく、うん、詳細は公式サイトをチェックしてください。この後は企画コーナーです。ロード59新時代人形特区、お嬢の寄り道ラジオ、ごめん遊ばせ。我々は裏若きお嬢ですので、うん、大人の常識や世の中についてまだまだね、知らないことがたくさん
ございます、はい、はい。そこでそんな私たちが常識や知らない知識をクイズ形式で教わってあげましょうというコーナーでございます。あげましょう、あげましょう。ボロが出そうです。ここはね、うん、お嬢様らしく、お嬢様らしくちょっとね、はい、はい、行きましょうかしら。じゃあね、ちょっと問題がねいくつかあるんですよ。はい、はい、なのでちょっと交互に、うん、あのお互い問題読み上げながら、うんうんうん、ね、答えていきましょう。はい、はい、では1問目早速言っていいでしょうか。はい、了解しましたよ。はい、私からいきますわ。はい、はい。第1問、風鈴の音は電話では聞こえない、丸か×か。こちらは悩ましいですわ。悩ましいですわ。私としては聞こえてほしいですわ。そうですわね。ひらぎ姉妹みたいになってる。私たちひらぎ姉妹みたいになってる。聞こえてほしいです。聞こえてほしいです。私聞こえてほしいですわね。やっぱり電話からでも夏の風物詩と言いましょうか。そうでございますね、うん、あの涼しげな音は聞こえないです、うん、確かにでございます。だから願望も込めて私は丸だと思います。では我も時代が違う。お嬢でした。私も、はい、願いを込めて丸にいたしますわ、うん、では正解は丸で。はい、違いました。正解はバツとのことです。聞こえないんですね、なぜか電話は人間の声が聞き取れればいいように作られているため、うん、固定電話でも携帯電話でも 0.3 から 3.4kHz の音しか送られない、はあ、風鈴の音は10kHz 以上のものがほとんどでかなり高音、カチカチと何かが当たる音はするが、あの涼しげなリリリリーンという音は聞こえてこない。スズムシの鳴き声も電話では聞こえない。そうなの。なんと。なんですって。嘆かわしいわね。なんですって。じゃあお家に風鈴のない方はどうするのかしら。お友達に電話で聞かせてもらおうと思って、そう、ね、鳴らしてみてちょうだいって言ったら聞こえないのよ。悲しすぎるわ。悲しすぎるわ。私はちなみに隣の家の風鈴の音聞いてるわ今。隣の家に風鈴あるのね。そうなの、とてもいい音よ、風鈴もやっぱり形によって音が変わりますからね。そう、素敵よ、うん、素敵よ。お家に置くのが一番ってことですわね。そうですわね。じゃあ続いてのはい、いきますかね、問題いきましょうか。はい、はい、じゃあ第2問、はい、盛りそばとざるそばの違いは何でしょうか。ご存知ですか。盛りそばとざるそば、どっちも、どっちもお蕎麦じゃないのこれは。どっちもお蕎麦なことは確かです。そうですよね、はい。お蕎麦ですわね、はい。私の見解ですと、はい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 、出ましたわ。盛り蕎麦は、はい、お重みたいなやつに持ってあって、はい、ザル蕎麦はなんかこうお皿みたいな形のザルに乗ってるんじゃないかしら。それはそうめんではなくてザル、違うわ。ザルそばって私の頭の中にはザルに乗ったそばが浮かんでいるわ。あら、そういうこと。違うのかしら。え、どう思いますか。私ですか、はい、私は山盛りに盛られたそばか、うん、通常のそばかしか浮かばないですわ。量の違いかしら。量の違いかもしれない。山盛りとは言わずに盛りそばってちょっとお上品に。そう。じゃあ普通の1人前はざるそば。そうです。でちょっといっぱい食べたいなっていう方は盛りそば。そう、恥ずかしくない言い方にできるんじゃないかしら。山盛りでっていうのはちょっと恥ずかしいから。そうなのよ。盛りそばでって言えるように。これでどうかしら。それでいきますか。これでいけない。あ、じゃあそういうことで。はい、違いました。そうだと思ったわ。正解は、正解は、うん、海苔が乗っているかいないかの違い。そんな違いなの。こちらですわ。やだ、何よこれ。どっちもだからせいろっていうか、そう、四角いやつとかに乗ってて、うんうんうん、
待って、海苔が乗ってる方がザルそば、ザルそば、乗ってないのが盛りそば。でも普段目にするのはザルそばね、じゃあ。あ、そうね。でも盛りそばもあるわよ。でもやっぱりお蕎麦屋さんとかで見るのが盛りそばかな。そうか、かしら、かしら。お蕎麦屋さんには両方あるんじゃないかしら。あ、そうなの、うん、でもあんまりみんな分からずに頼んでるんだと思うわ。だからなんか、あ、今日は海苔乗ってるな、あ、今日は海苔ないんだな、ぐらいなんじゃないかしら、うん、あ、そういうことなのね、うん、え、ちなみに、はい、私お聞きしたいんですけど、はい、ザルそばと言いますか、うん、そのそば、はい、おそば、うん、薬味、はい、どこまで入れられます？あ、私結構薬味好きなタイプなので、はい、おそば最初はまずそばだけで食べるんですね。あ、出ました、素材の味ですね。素材の味大好き女なので、そば、はいはい、つゆもつけずにおそばをいただきます。その後に、うん、まあ、おつゆにつけるんですけど、うん、薬味は生姜、あら、生姜、そうとおネギ、あら、そう、まあ、海苔もあったら海苔も入れたいですし、あとね、みょうがとかも入れるの好きなの私。みょうがですか？みょうが私好きで、みょうがはすごくいいです。あ、そうなんですね。あっさりしても、なかなか薬味でみょうが置いてるお店ないんだけど、うん、でもお家で食べる時とかみょうが入れたりとかします。へえ、うん、ちょっと試してみますわ、うん、え、薬味入れません？薬味はですね、うん、わさびを大量に入れます。大量、はい、ツンとするのが大好きなので。あ、そうなんだ、ね、はい、お寿司とかでも別に頼んで入れてってしたりします。もうそれはわさびなのではないですか？そうかもしれない。じゃあ次の問題に行きましょうかしら、はい、では3問目、次で最後となります。はい、日本で一番高い山は富士山、はい、それでは2番目は、これ山をどれだけ知ってるかによるわ。そうですわね、うん、私あんまり山に詳しくない。山登りとかしますか？したことないですわ。アクティブな人間しかしないんではなくて。そう思いますわ。え、ちょっと私知ってる山が一つしかないかもしれない。え、言ってみてもらっていいですか？高尾山。絶対そうだと思いました。でも私のあれです、はい、高尾山はやっぱり都内っていうか関東圏内にあって、はいはい、誰でも気軽に登れる高さだと私は思っているんですね。はいはいはい。なので、はい、やっぱりちょっとそうではなくて、はい、私もあんまり山には詳しくないんですけれども、はい、思うのっていうか、パッと浮かんだ知ってる山、はい、阿蘇山。あー、そう、阿蘇山。阿蘇山がどこにあるかとかも私は知らないんですけど。阿蘇は熊本です。熊本です。え、高いと思います？高い、私登ったことは車でしかないんですけど。車で登れる高さなんですか？車ではなんかよく5合目とか。そうですね、多分そんな感じのところだと思うんですけども、はい、日本2番目ではないのかしら。どうなのかしら。あと他に何かありますか？鹿児島とかいっぱいあるんではなくて、桜島、あれ、桜島、あ、島だわ。なんか噴火する山とかあるじゃないですか。そうですね、まだ活火山ですか。活火山、はい、まだいっぱいあるはずなので。え、なんかなんとかなんとか、うん、なんとか岳みたいなありますわよね。雲仙って何です？雲仙普賢岳みたいな、なんかありますよね。理科の授業で習いましたわ。ちょっとやばいですわ、私たちの知識量。お嬢様。ちょっとやばいですわ。ちょっとどうします、最終決定は。最終決定どれにしますか？でも高尾山はちょっとやっぱり庶民的かもしれないという。そうですよね、結構ハードル低めだと思うんですよ、はい、登れるねかもしれないので、阿蘇山にします。阿蘇山にします。阿蘇違いました。違いましたわ。山がどれだけあるのかわからないね。あら、正解はですね、はい、山梨県の南アルプスに位置する北岳、うん、北岳、あ、もう岳ですわ。岳ですわ。いい線言ってましたわ。そうですね、しかもこれは結構学生時代習いましたわ。北岳習いました？違う、英語の授業でやりましたわ。英語の授業？日本で2番目に高い山は北岳っていうのを英語の授業で。ちょっと言ってみてください。私やりましたわ。それなんて言うの？なんか英語のテストの授業で北岳みたいな、なんかすごい聞いた覚えがありますわ。リスニングのテストで。なんと。いや、そして補足がありましてよ、はい、標高
3193、はい、富士山は3776、うん、富士山はダントツですわ。ダントツで高いですわ、うん、いやそもそも私日本に南アルプスという言葉が存在したことに今動揺を隠せないですわ。アルプスとはアルプスでありますよ。ありますか。すごく綺麗なあの山々が広がる場所にありますよ。さては知っておられますか。南アルプスが知らない。南アルプスの水が売ってるじゃないですか日本には。飲んでいましたわ今。これは日本のお水ですわ。こちらそうでございましたか。ちょっと驚愕の事実。賢くなれましたわね。そうですね、私南アルプスの水毎日飲んでおりました。あらまあ、北だけもう流れているんじゃないでしょうか、まあ、このお水が。ちょっとね、湧き水としてね、知らないですけど、おいしくいただいております。はい、日々お世話になっています。南アルプスのお水には。はい、というわけでやっぱり無知なね私たちでございました、はい、まだまだ知らないことがたくさんありました、はい、ちょっとね、ちょっと賢くなりましょうこのコーナーで、ね、いろいろ学べたらと思いますわ。はい、というわけで以上ごめん遊ばせでした。ごきげんうるわしゅ。新時代人形トーク、お嬢の寄り道ラジオ。ここでロード59からのお知らせです。昨年12月に中野ゼロ大ホールにて行われた舞台ロード59新時代人形トークのブルーレイが好評発売中です。また4月に上演された第2弾舞台ロード59新時代人形トーク摩天楼夜桜構想のブルーレイが9月22日水曜日に発売。ただいまご予約受付中です。舞台の感動をぜひブルーレイで何度でもお楽しみください。現在発売中の月刊武士ロード8月号に川内美里と南若菜の私たちお嬢2人によるインタビューと撮り下ろし写真が掲載されています、うん、ぜひ寄り道ラジオリスナーの皆さんもチェックしてくださいね。先ほどもお伝えしましたが先日の生放送でついに正式名称が発表されました。ロード59新時代人形トークスペシャルイベントロードトゥーパーティーがゼップダイバーシティにて9月25日土曜日に昼夜の2公演で開催されます。合計19キャストで朗読劇やトークイベントのロード59初の楽しいパーティーをお届けします。さらに朗読劇は昼と夜で異なる内容とのことで楽しみですね。こちらのイベントチケットはただいま一般発売中ですのでぜひチェックしてみてくださいね。その他各情報の詳細は番組ツイッターや公式ホームページをご確認ください。以上ロード59からのお知らせでした。はい、楽しい時間はあっという間ということでエンディングのお時間です、うん、番組ではメールを募集しています。聞いていただいている響きラジオステーションのお便りを出すのバナーよりご投稿ください。たくさんのお便りお待ちしています。お待ちしてます。はい、今回はいかがでしたか。いやもう衝撃の事実ですわ。南アルプスが日本にあったとは。すごい、知らなかったですね。そうなんです、まあ、あなた結構その水飲んでますよ。私このお水大好きなんです、うん、私も水の中では一番それが好きです。ですね、うん、やはり日本の水が合っていたということで。日本ですよ南アルプスは、ね、軟水と硬水さどっち派、うん、軟水。やっぱ軟水だよね、うん、柔らかい。でもなんか別に硬水も飲めないわけでもないから、うん、嘘、うん、気にはあんまりしてない。たまたまあったお水が別にどっちだとかっていうのは気にしない、うん、し買う時も軟水だとか硬水だとかは関係なく買ってるかも。水だって感じ。うん、水は水。さすが素材の女、うん、そう水だからやっぱり。へー、うん、っていうことが聞きたかっただけです。何、軟水じゃなきゃ嫌なの。うん、軟水の方がいいかな。ちゃんと見て買う。見ては買ってないけど、うん、なんか雰囲気軟水か硬水かあれじゃん。雰囲気。それ買ってからじゃないと分かんないじゃん。なんかペットボトルさ、ふにゃふにゃしてたらさ、柔らかそう。軟水じゃない？だいたいの。それ本当かな。ペットボトル柔らかいのはエコだからじゃないの。潰しやすいからでしょ。そうなんだ。多分。へー。そう、かさばら、ゴミが多分あれだからでしょ。確かに。
なんでこんなふにゃふにゃしてるんだろうって思ってたの。リサイクルしやすいからだよ多分だけど。あ、違うのかな、どうなんだろうね、エコなんじゃない。これもまたきっと出てくるわよ。でも、ね、でも柔らかいペットボトルって握りつぶしちゃうよね、飽きる時とかに。絶対へこむよ ね、 ね、難しい、やっちゃう。はい、というわけで本日の寄り道は以上となります。お相手はロード59篠野めぐみ、ゆつま海役の川内美里と、ロード59桜組、日村鈴鹿役の南若菜でした。バイバーイ。